こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も日報出版社の前後牧場筆記から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いてみます。今日の言葉は見よ見よです。気をつけてよく見なさい、もう一度よく観察しなさいという優しい心遣い、注意深いことは何事にも大いに必要なことです。それでは今から見よ見よを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。